なくん、侍ジャパンで、侍ジャパンかね。え、まっちゃん10番、背番号10、かっこいい。着てますユニフォームね。え、のあちゃん、ユニフォーム着てるね、のあね。のあ、どんな感じ？ちょっとイライラしてるね。え、ゆなのそれ。